車は自由席です。 Ladies and gentlemen, welcome to the Shinkansen. This is the Kodama Super今日も JR 西日本山陽新幹線をご利用くださいましてございます。この電車はこだま859号博多行きです。この電車を担当いたします乗務員は JR 西日本がご案内いたします。運転士は榎本、車掌は北村と私野中がご案内いたします。何かご用ございましたら後ほど車内にお邪魔いたしますのでお近くを通ります際にお声をかけください。次は終点の博多です。8時6分に到着いたします。続いて簡単な車内のご案内いたします。電車は16両編成で運転しております。この電車の中ほど8号車、9号車、10号車がグリーン車指定席で、その他の号車は自由席です。またこの電車は全席禁煙でございます。おタバコ、お近くの喫煙ブームをご利用ください。お客様に危険物持ち込み禁止についてお知らせいたします。駅車内への危険物の持ち込みは禁止されております。手回り品をお確かめください。持ち主がわからない不審な物など発見されましたら車掌までお知らせください。
もなく終点博多に到着いたします。車内に忘れ物、落とし物などございませんようご注意ください。博多駅到着ホームは15番乗り場、お出口は続いて左側です。乗り換えのご案内いたします。九州新幹線みずほ号をお降りのお客様、途中熊本に停まります。みずほ601号鹿児島中央駅は8時27分、降りました同じホーム16番乗り場でお待ちください。九州新幹線桜号をお降りのお客様、途中新鳥栖、熊本、仙台に停まります。桜407号鹿児島中央駅は8時56分、降りました同じホーム15番乗り場でお待ちください。九州新幹線津軽号をお降りのお客様、終点熊本まで各駅に停まります。津軽335号熊本駅は8時40分、11番乗り場にお越しください。続いて在来線の特急列車をご案内いたします。長崎本線の特急貨物園101号佐賀駅は8時14分、4番乗り場。その後、貨物9号長崎行きは8時56分、3番乗り場。佐世保線の特急緑3号佐世保行きとハウステンボス3号ハウステンボス行きは8時34分、4番乗り場にお越しください。博多南線ご利用のお客様、博多南行きは2時14分、少し時間ございますが15番乗り場でしばらくお待ちください。まもなく終点博多に到着いたします。今日は JR 西日本山陽新幹線をご利用くださいましておめでとうございました。どうぞ皆様のまたのご乗車をお待ち申し上げております。
皆様おはようございます。今日も JR 西日本山陽新幹線をご利用くださいましてでございます。この電車はこだま859号博多行きです。この電車を担当いたします乗務員は JR 西日本がご案内いたします。運転士は榎本、車掌は北村と私野中がご案内いたします。何かご用ございましたら後ほど車内にお邪魔いたしますので、お近くを通ります際にお声をかけください。次は終点の博多です。8時6分に到着いたします。この電車はこだま号博多行きです。普通車は自由席です。 Ladies and gentlemen, welcome to the Shinkansen. This is the Kodama Super Express. 続いて簡単な車内のご案内いたします。電車は16両編成で運転しております。この電車の中ほど8号車、9号車、10号車がグリーン車指定席で、その他の号車は自由席です。またこの電車は全席禁煙でございます。おタバコお近くの喫煙ルームをご利用ください。お客様に危険物持ち込み禁止についてお知らせいたします。駅車内への危険物の持ち込みは禁止されております。手回り品をお確かめください。持ち主がわからない不審な荷物など発見されましたら車掌までお知らせ